ピカチュウでアースを取っていくスタイルですね。やっぱ首に巻くとね、首が締まってるように見えるんでね、尻尾に巻いていくスタイル。これでアースを取っていきたい。はい、お疲れ様でございます。今回もね、100円商品の紹介なんですけどね、 LED 商品を仕入れましたので、ちょっと紹介していきたいなと思います。この爪切るくだりいるんか、これ取るんか、ね、はい、こちらですね。ポテトチップス、のり、あ、ち、ち、違う違う、こちらですね。読めへん。インテリア、あ、これインテリアって読むか。インテリア、こっちにカタカナで書いてあるやん。インテリア、バルブライト。これをちょっと紹介していきたいなと思います。まあ、オープニングでだいぶ本物の電球ではありません。電球風 LED、LED3LED、テスト用ボタン電池3個入り。テスト用ボタン電池がついてるのがありがたい。連続点灯時間約8時間。はい、バルブキャップ。なんか電球型の、ほんまの電球じゃないんですけどね。電球の形してる LED ですね。スイッチのオンオフはこの部分ですね。この部分でオンオフできます。それで、あ、グリーンオーナメント。安定のグリーンオーナメントですよね。はい、それでは早速開封していきます。あ、なん、セロハンテープか。ハサミは、はい、こちらですね。ほんまに電球型ですね。あ、なんか焦げてる。何これ。うわ、ショックが汚いやん。あ、いや、汚れ取れました。よかった。そしてこれ若干ね、斜めってるんですか、この、ちょっとコイルみたいに巻いてますよね。そして電池はもう入ってるんですかね。どれどれ。あ、電池入ってますね。あ、もう、これでいけるんですか。これで一回つけましょうか。失礼しました。ここに、LED の絶縁のシートが入ってますね。これを外してもう一回セットしましょうか。あ、なんかおしゃれですね、これ。あ、若干斜め向いてるのが気に入らない。後で調整しましょうか。はい、それでは早速点灯したいと思います。お、あ、なんか いい感じ。一回部屋の照明切りましょうか。いや、いい感じじゃないですか。そんなめっちゃ明るいっていうわけではないんですけどね。オレンジの柔らかい光ですよね。そして3灯、LED が3灯ですね。ちょっともうちょっと真ん中に調整していきたいですよね。こうかな。あ、いい感じや。あ、じゃあ若干斜めた。もうちょっとこうセンターに寄せていくスタイル。おー、いい感じかな。はい。こうですよね、やっぱり。そしてこれ、そこが、ちょっとね、平らになってるんですよ。こういうふうに。丸型フラスコみたいな感じですか。そしてこう、置きやすくなってます。あ、めっちゃ揺れるな。ちょっとインサートを取っていくスタイル。こんなもん後から取ったらいいのに、今インサートを取っていくスタイル。はい、こちらの電球型 LED ですね。ダイソーで100円で売ってました。これになんかね、デコレーションして、なんか作っても面白いかもしれませんね。そしてこれね、多分ガラスではなくてプラスチックですね。プラスチックでできてます。これなんかね、電球じゃなくて違うケース、なんか調味料入れ、調味料入れとかいいんじゃないですかね。そしてこちら単体でもつきますね。これなんか使えるんじゃないですかね。はい、ちょっと絶縁しときましょうか。なんか前紹介したこんなんあったような気がするんですけど、え、前のやつのパクリか。あれもグリーンオーナメントでしたっけ。まあ、一緒の会社が出してるんでいいでしょう。セーフとします。最後までご視聴いただきありがとうございました。え、マジか、勝手に動く。いやいやいや、どこ行くねん、どこ行くねん。